こんにちは、トヨニーチャンネルです。今日はケースケイレブンということで、息子の月命日、供養兆候に来ております。当初風が強くてね、釣りは中止にしようかなと思ってたんですけど、いくらか風がなぎたんで、夕方今何時かな、3時5分前ちょっと来てみました。私のホームグラウンドです。狙いはアメマス、秋の遡上アメマス、釣れるかな。多分今年春もここには来てないな、今シーズン今年初めてです。ここのポイントは、使うルアーはこんなリサイクルショップから買った 4.8g の小さなスプーンです。さあやってみますか。川幅狭くなってるかな。ここはもう橋の下なんでね、叩かれてると思います。プレッシャーかかってると思います。橋の下に来ましたよ。ほいほいほい。あ、なんか雰囲気はあるな。あらららら、チェイスもないな。あれ、いつだ、雨降ったの。随分降ったんだけど川は濁ってないな、全然。いつだっけな、昨日か、昨日がっつり降ったんだけどな。あれ、ルアーが合ってないかな、それとも。嘘でしょ。危な、危な、ぶっ飛んできたよ。ちょっとルアー合ってないかもしれないな、変えてみるか。結構水の透明度あるんで、暗めの微妙にしてみる。これいきますか、ラパラ。カウントダウン、今月アマゴチギオ、今年あった。あ、来た来た、おー出てきた。うわ、声出しちゃって、出てきた今、ボサしたから。もう一回、お、来た来た、おお、当たる当たる。うわ、出てこなくなったな。シビアだな。おー、出てきた出てきた、いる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 、すぐそこ、すぐそこにいる。出てくるわ。おー、いるいる、食わない。あー、もう見切られた。あっち向かれたもん。でかでかでか、45あるわ。あれ、いや、ほんと嘘じゃないよ。はい、ウェディングするか。ウェディング、あ、だめだ、あー、ブレーキかけちゃった。こうやってるうちに釣れちゃうな。おっしゃ、入った。うわー、来てた。あ、お、ついてる、ついてた。いや、もったいねえ、油断してたで。
渋い渋いぞ。出てきた山おやじ。あれ食わねえな、舐めるけどね、舐めてくるけど食わねえ。どれにする、スプーン、これにするか、これにすっか、やっぱりいつものマスケグ 5.3g。 いや、やっぱり暗くなってきたわ来るの遅かったか、おっかねえわな、薄暗い森は。あの、すげえ恐怖になってきたら帰るから、坊主でもやべえから。こんなお前、息子の月命日とはいえシャレになんねえよね、同じ日に死んだら。母ちゃん泣くわ、家族泣くから。いや、なんかスプーンって感じ。あ、来た、あ、来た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 、2匹ついてきてた。スプーンって感じじゃないとかって言おうとしたらスプーンだった。ちびあめでもいいんだよね、坊主だけ勘弁して本当にせっかく来たのに。え、もしかしてこれは坊主な感じか。やっと来た、やっと来た。あーしゃーらー、だこれ、はい、待望の一匹目。23種かな、はい、まだ帰る。あ、来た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 。ん？なんだ？はい、ヤマメ。はい、ヤマメ。いや、ちょっとサビ入ってる。もうちょっと秋深まればね、上流の方にでかいのたまるんだわ。俺は知っているんだ。あー、ダメだ。難しい、釣れてる魚は難しい。4回目入んなかった。あ、またルアーかしか。来た、おおお、来たわ。入った、リフト&フォール。ルアッカシーモン、何ちょいちょいお前。ああ、もうさすがに来ないわね、俺はもう全然顔も出せなくなった。あの木の下、ちょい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 、でかいんじゃないか、ここでかでかでかい、いたわ、いたいた。これ測りはしないけど、これうーわこんなの釣れると思ってないもん俺。まあいいや、はい、ありがとうございます。うわ、びっくりした、これでもう取れ高あったわねえ、ケースケイレブンの取れ高あったわ。あー、ダメだ、出てこない、もう浅いもあっちの方、こんな奥まで入っていけない、おっかなくて、もう夕方だもん。
ぬめり、なんだっけこれ、ぬめりなんたかたけもどき、これすぐ名前忘れちゃう、ぬめりすぎたけ、ぬめりすぎたけもどき、食べられるそうですよ。しまいがこれしまいだな。いやー、釣りにできないわ、逆光で。森は暗いし、もう少し早く来ればよかったですね。まあ、ケースケイレブン、とりあえず釣りには来れたということで、ポーズも逃れたということで、今回はこれで帰りたいと思います。また次回までごきげんよう、さよおなら。弁当投げんなよ、熊出るから。なんでこんなとこで弁当食うのよ。本当にもう持って帰ればいいでな、ゴミぐらい。Like any in the summer, don't act like a bummer.